本日はね、イタリアの硬貨ということで話をしますね。ここ手元にありますのは、イタリアの100リラと50リラのようですね。イタリアというのはリラというね、そういったまあ、なんて言いますか、名前のこの、まあ、単位らしいんですけども、2002年まで、使用されたそうですね。それ以降はユーロに加盟しまして、ユーロが流通しているということのようですね。ここにある3枚なんですが、まあ、銀貨かどうかわからないんですが、まあ、まずこれですね。この100リラは、まあ、白銅貨であることは確かですね。1989年というね、もう年代的にももう全然その、なんて言いますか、新しいですしね。触っていてももうこれ軽いんで、これはもうね、白銅貨ですよね。デザインが、そうですね、これどこで一緒ですか？一緒ですね。こちらの方も、一緒と思われる100リラで、こちらはね、1968年というふうに見えますが、どうですかね、これ。ちょっと、あれ、なんだこれ。68、ピントが合ってないですね。この辺でなんか、68だと思うんですよね。ですから、ちょっと古いんですが、やはりその、アメリカドルのね、話でも一緒ですが、64年でアメリカの金銀、ね、本位制終わってますので、68年ですとやっぱり白銅貨かなっていう感じがしますね。で、今度こっちですが、これは、やはりデザイン的には一緒なんですが、これがね、どっちかいと、なんかちょっと銀含んでるかなっていう雰囲気はありますけれども、1955年なんですね。ですから、このくらい古いとどうかなっていう感じはするんですけど、まあ、ちょっと私ね、ヤフオクとかメリカルで見たんだけども、500リラの古いものですね。500リラの1964年以前ぐらいのものぐらいになってきますと、銀貨含んでるか、銀を含んでるかなっていう感じがしますね。まあ、このイタリアについてはね、まあ、いろいろですね。まあ、話はあるんですけど、まあ、まあ、ここから陰謀論になりますね。そうですね。まあ、イタリアといえば、まあ、ね、まあ、イタリアのごく一部っていうんですかね。一部に、まあ、バチカン市国ってのはですね。まあ、ここから先バカチンと言いますけど、バカチンの地下からね、子供の人骨が出てくるぞっていう話は、まあ、昔から有名な話なんですね。で、まあ、この黒貴族といいますかね、まあ、イタリアのマフィアといいますと、非常にこの、まあ、残忍かつね、まあ、なんて言いますかね、協力といいますかね、まあ、そうですね、まあ、ベニスの商人じゃないですけどね、もうね、金が返せんかったら、まあ、腎臓売れ、肝臓売れ、目ん玉売れみたいなね、まあ、そんなことは別にね、ジャパニーズ消費者金融だけじゃなくてね、昔からそういうことをやってたわけですね。ですから、ま、こういうね、まあ、イエズス会のね、流れを引きます、ハザールマフィアと言いますかね、こういった金融マフィアはもう世界中に存在しましてですね、まあ、水面下でね、めちゃくちゃ恐ろしいことやっとるということですね。まあ、この世界的にはね、この貧乏論業界ですね、もう沸騰してまして、もはやね、貧乏論が貧乏論でない状況になりつつありますね。もうアメリカ、カナダでは実は街中にですね、街中というか、まあ、市街地にね、もう軍事車両が出てきているという状態になっていますね。YouTube でそういう写真をどこまで見れるかわかりませんけども、もう Twitter はね、言論統制が外れてますんで、もうじゃんじゃんそういう写真ね、出てますね。ですからもうまあ、事実上ね、まあ、戒厳令といいますか、戦争状態といいますか、もう睨み合いの状態が、起きておりますね。その中で、まあ、昨日のニュースですね、バイのね、バイバイのね、息子が捕まりましたですね。一応、司法取引をやって、まあ、さっさと出てきたことは出てきたんですけども、この、バイの息子がですね、なぜ鍵を握っているかと言いますと、まあ、彼が持っているね、パソコンその他諸々は押収されてまして、その中にはね、様々な、この、なってますかね、この、まあ、ロックフェラー財閥系の、このマフィアですね、石油王の方の、まあ、石油に関連する、まあ、その、なってますかね、
財閥の、まあ、様々なね、秘密が入ってるわけですね。で、まあ、アメリカの歴代大統領はほとんどこの石油財閥の、まあ、回し物になりますので、ですから、このバイのパソコンですね、これ調べますと、ヒラとかね、オバとかね、まあ、その他もろもろですね、まあ、このアメリカのこの有力政治家のもう悪行の証拠がすべて、全部出てきますんで、まあ、なんでじゃね、もうそんなこと前から分かってるじゃないと、一体いつにやるんですかっていう話なんですけども、まあ、その、やった時はもう戦争になりますから、そういうことで今ね、軍事車両が街中にいるということで、まあ、その発表がですね、どういう状況でなされるかということで、まあね、非常にまあね、緊張が高まっておっておりますか、まあ期待が高まっている人もいると思うんですけど、まあまあ様々ですね。皆さんね、お立場がありますのでね、それぞれの人たちの立場があるとは思いますね。で、まあ一応その合図としてはですね、そのやはり売ですね。売買が、まあ、逮捕されるか辞めるか、そこがまあスタートになるだろうと言われているんですけど、この、まあね、売買といいますか、デンデンといいますか、この方ですね、まあ、最近、まあ、いろいろ、まあ、変わったことを言うわけですけども、ちょっと前ね、演説中に途中突然ですね、情報陛下万歳と言ったということですね、いよいよ狂ったかということなんですけども、まあ、その、なんて言いますかね、まあ、その、イギリスのね、なんて言いますかね、まあ、レプティリアン・オババというんですか、あの方が、その、まあ、なんて言いますかね、トップですから、ね。ですから、女王陛下万歳っていうふうに、この、まあ、なんて言いますかね、この、支配者層のね、この、まあ、まあ、家来ですね。まあ、米大統領といっても家来なんですよ。そういったと、叫んだということは、まあ、私としてはもう、玉砕するぞっていうぐらいの、まあ、なんて言いますかね、まあ、そういった意気込みという感じがしますね。で、今度、昨日ですか、やはりこの場合はですね、習近が独裁者だということを、まあ、発言しましたですね。ですから、いよいよ、まあ、やりますよと、ね、日中じゃなかったですね。まあ、一応、米中でぶつかったという形を取ると思うんですけど、要は台湾ですね。台湾に、まあ、台湾を巡ってやるぞという、ことがですね。まあ、もう、ずっとその下準備はあるんですけど、まあ、多分、やるだろうと。ですから、まあ、この、バイが州をね、まあ、攻撃するのか、州が先に行くのか、どっちかわかりませんけども、そこで始まりまして、それをですね、第三次世界大戦ということで、まあ、発表するんではないかということが、まあ、あくまで噂ですよ。噂にしといてくださいね。まあ、こういうことが起きると言われながらね、まあ、何年も経ってますから、今回どうなるかわかりませんけど、あくまで噂ですが、まあそういった下準備はすべて揃ったと言われてますね。あと、まあその、これはまあね、背後にアライアンス側がおりまして、このハザールマフィアを追い詰めているという構図になりますので、これとともに通貨改革が行われるわけですね。要するにそのマフィアが使っておったね、米ドルというインチキ通貨を、まあ世界的に排除するという動きになりますので、まあ一応これね、まあ、イラクの予算案がね、まあ、イラク大統領サインしましたんで、まあ、事実上 RV はスタートされていると言われておりますね。RV というのは通貨評価替えというんですけど、まあ、石油を担保としたアメリカドルですね。これらにもう価値がないということが、まあ、まあ、一応決定はしているんですけど、今のところ私が株式市場とかね、見ていても大暴落ってとこまで行ってませんし、為替もまあ、変わっていませんし、アメリカ国債ですね。の金利がめちゃくちゃ狂ってしまったとかね、大暴落起こしたってなったら、これは本当に始まったということになりますんで、まあ、アメリカ国債ですね。それがどう動くかですね。そのあたりが、まあ、実際ね、まあ、こう、金融の世界で、その、投げ売りが始まったかどうかについては、まあ、そのあたりの数字をね、見ている必要があるとは思いますね。それと同時に、まあ、一応ね、ドル建てで、その売買されているものは一回崩壊しますんで、まあ、株式が崩壊するのか、まあ、中国では不動産がね、やっぱ崩壊しているっていうふうに聞きますね。その他もろもろもう、何がどうなるかわかりませんけども、一旦混乱があってから、またね、新しいその通貨制度が、まあ、安定するまでは、しばらくね、
ちょっとパニック的な、なんていうんですかね、状況が起きるかもしれませんね。ですから、まあ、私はね、前々から、その、まあね、手元にね、1ヶ月分ぐらいの生活費とかね、食べ物とか、準備なさった方がいいんじゃないですか、みたいなことね、まあ言ってるんですけど、それはまあね、アライアンス側からね、まあずっと前からそういう、なんて言いますかね、アナウンスはまああるわけですね。それで、そうですね、もしですね、こういうことが、まあ、実際ですね、まあ、公のニュースとして出た場合ですね、つまり、まあ、バイが逮捕されたとかね、バイが辞めたとかね、死んだとか、なんかそんなようなニュースが出たと、もしくは、州が台湾を攻撃し、第三次世界大戦が起きたとかね、そういったニュースが出ますと、世界的な戒厳令になりますね。戒厳令というのは、ですからもうそのね、一般のその法律の上に軍の法律が来ますんで、まあなんて言いますかね、このもう政治家も警察もね、ちょっと黙っといてくださいとね、軍隊が治めますんでというね、そういうことになりますね。で、この緊急放送が流れますと、その中にね、いかに、今までね、政治家やら、まあ役所やら、その他もろもろね、銀行やら財閥やらそういうところにね、いかに悪い奴がいっぱい入ってまして悪事を行われたかという、まあ事実をね、まあ報道するということになるらしいですね。で、それを聞いたときにね、ああ、そうか、やっぱり貧乏論って言ってた人たち、そういうこと言ってたんだなっていうふうに、まあ理解できる方はいいんですけど、ね、そんなバカなっていうね、テレビが間違っているとかね、何が戒厳令だとか言ってですね、まあ街中に出ている戦車に向かってこの野郎とか言いますと、本当に撃たれるかもしれないので、戒厳令がね、もし起きちゃったときは、もう家の中にじっとしてね、ことが収まるまで、待っていた方が、まあ、ご自身の安全のためになるかな、という気はしますね。で、あともう一個は、まあ、なんて言いますかね、この戒厳令を出しているときに、そのね、マフィアの下っ端がね、まあ、大暴れすると言いますか、テロリストとか、それはまだ、ね、街中に潜んでいると言われてますんで、そういうのを、まあ、軍隊が捕まえるわけですけども、まあね、そういう時に、こう、街中をうろうろしてるとね、間違って撃たれたとかね、そういうことがあるかもしれないっていうことで、まあ家にいましょうねっていうのが、まあね、まあ10日間ぐらいはあるんじゃないかなというね、そういうことを言っていますね。まあ毎回こういうことが起きるなんて言ってきながらね、起きないじゃないかっていうんですけど、これはね、そのなんて言いますか、現実問題として、ハザールマフィアの側としてはね、もうとどめを刺されるわけなので、必死の抵抗をしてきますね。ですから、近い、出来事で言いますと、3月頃ですかね、トルコで大地震があったんですけど、あの時もね、やっぱりこの、イラクの RV をね、やはり、阻止しようという動きだったんじゃないかと言われますね。地震って自然に起きるんじゃないのってまだ言っている方はおられると思うんですけど、このまあね、人口、まるまるやね、まあ人口の後に地震がつくんですけど、これを起こす技術というのはもう昔からありますし、問題はそういうことをやれる力をまだ彼らが持っているということなんですね。で、そうですね、6月上旬にもなんとかやろうとしたんですけど、その時はまあカナダの山がね、全部大火事になりましたですね。ちょっと話したと思うんですけど、まあ宇宙とかね、空から、まあレーザー兵器みたいなやつで、そのスパスパッとね、樹木やね、家屋が真っ二つになっているというね、そういう燃やされ方をしておりますので、まあそういうね、そういうなんて言いますかね、この反重力機っていうんですかね、まあいわゆる UFO なんですけど、そういうもので宇宙から攻撃してくるというね、そういう力もまだまだ彼らは持っているようですね。あと、ま、国連軍っていうんですね。国連って何ですか？世界平和の機関じゃないですかって言うんですけど、そんなことありません。ロックフェラー財閥の土地の上にね、国連乗ってますんで、まあ、人たちがね、世界支配して、世界政府を作ろうとしている、そういう組織だったんですけど、国連軍ってやつはなかなか強いんで、これがね、暴れ出しますと、まあ、ね、世界市民の安全がですね、本当に危ういというね、こともあるわけですね。ですから、アライアンスの側もね、非常に力を持ってるんですけど、その、真っ向から双方がぶつかりますと、一般市民に非常に危害が及ぶ可能性があるということで、やはりね、まだその、なってますか、ハザール側のね、
反撃能力があるかどうかというのを見ている段階だと思いますね。ですからまあネット上ではね、7月初めに緊急放送だとか言ってもね、大騒ぎしている人たちがおられるんですけど、僕はわからないと思ってます。で、やろうとしていることも確かだと思うんですけど、やったら何をするかわからないっていう相手ですから、その様子も見ながらね、これ危ないと思ったら多分止めると思うんですね。で、そういうことを押したり引いたりしながら、その徐々にね、なってますか、この、まあ相手の力を削いでいくということをやってはいるとは思うんですけど、まあそんな風に、まあね、まあ貧乏論のね、方では、業界ではね、まあ騒いでおりますね。まあそんなこんなでね、一体いつになったらね、はっきりするんだと、ね、もうお金もないし疲れ切ってしまってるし病気も治らんしってね、こんな世の中いつまで続くんやということでね、皆さん非常にこのまあ苛立っていると言いますかね、限界だっていう方々もたくさんおられると思うんですけど、まあ本当にはそのみんなそうやって悩んでると思うんですよね。ただまあまあ私が聞いているところによりますと、このね、地球人類を非常に長々と支配していたその支配者層を、まあね、それも悪い人たちだったんですけどね、すごく。これを取り除くというね、まあまあなんて言いますかね、この史上初の大事業みたいなね、ことをやってるわけですね。ですんで、まあもしね、この革命が成功しますと、もちろんね、彼らが牛耳っていたね、世界の9割以上の富をね、一般庶民に分配するわけですし、彼らがね、人類の発展を阻害しておったね、隠しておった特許とかそういうものは5000ぐらいあるらしいんですけど、そういうものが一気に放出されますね。ですから最近その空飛ぶ車がどうのこうのというけど、あれは反重力機ですね。ですからプロペラで飛ぶとかそんな話じゃなくて、まあ反重力ローターでね、ヒューンと上に持ち上がってね、ピューピューとどこでも飛んできる。まあ、いわゆる、一家に一台 UFO と言いますかね。まあ、一家に一台っていうのは多分一人に一台 UFO がね、もらえるみたいなね、そんな、世の中にもなるわけですよ。ですからね、病気も治るし、お金にも困らないしっていうね、そういう、素晴らしい社会、が、来るんじゃないかっていうね、そういう期待感もありましてはね、本当に余計そういう期待も高まりますと、早くってなっちゃうんですけど、なってますかね、敵もそう簡単にね、諦めてくれないですから、まあそのあたりはね、まあ非常にまあ、時間がかかっているということなんですね。まあ我々庶民にできることっていうのはね、本当にまあこう忍耐しながらね、極力悪い人たちに加担しないということだと思いますね。本当にわずかなことでいいんで、やれること、前向きな出来事ですね。善意を込めて、着々と、堅実にやっていきましょうと。そういう、気持ちの持ち方ですね。そういうものが、このね、我々の母なる地球の波動というのを上げていくんだそうですね。で、この波動、振動周波数が上がれば上がるほど、悪い人たちはね、力を失っていくと。ね、彼らは波動が低いらしいんで、善意の人が増えれば増えるほどね、悪い人たちの悪事は目立っていって、しかもまあね、自然消滅していくっていうんですね。まあ、そんなようなね、話なんですけども、まあ、あくまでね、まあこう、なってますかね、正式発表されるまではこれはフィクションですしね、実際そうなるかどうかもまあ正直ね、まだ結果を見ないことにはわからないんでということで、まあね、今日も一つね、フィクションとしての貧乏論としてね、お話しさせていただきましたということでお願いをいたします。以上でございます。